のスイッチ。はいどうもー、イーゼル芸術工房のロボンです。僕たちイーゼル芸術工房は貧乏バンドなんですけれども、節約術に関してはプロフェッショナルかも。今日はそんな節約術を少しだけご紹介したいと思います。冷蔵庫。冷蔵庫は空気を暖かい空気と寒い空気に分けて、寒い空気で食べ物を冷やす仕組みになってます。暖かい空気を外に逃がす部分を放熱板と言います。この放熱板が遮られたりすると、冷蔵庫がうまく動かなくなってしまって、より多くの電気を使わなければならなくなります。したがって電気代が高くなってしまいます。放熱板は冷蔵庫の横側か後ろ側にあります。こうやって冷蔵庫を壁にぴったりつけてしまっていたりすると、電気代が高くなってしまうんです。冷蔵庫を置く際は横側と後ろ側を壁から少し離しておくと、電気代が少し節約できるんです。明日から使える節約術、ぜひぜひ皆さんお試しください。節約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